匂いしていいですか？おおいい匂い。そうか、パキスタンはお酒飲まれへんのか。飲む人あるけどね।飲む人ある。へえ。पूछ रहे थे कि पाकिस्तान में शराब मिलती है, मैंने कहा मिलती है, लेकिन वो हमारे जो दूसरे भाई हैं जो मुसलमान नहीं हैं उनको मिलती है, लेकिन वो बात अलग है कि वो ख़रीद के हमारे दूसरे मुसलमान भाइयों को ला कर देते हैं। बिरयानी लेके आया हूँ, बिरयानी पका के। इनके साथ मेरा 2-3 हफ्तों का वादा था। ये है शाचो नोबुसा और ये है हिरोनोरी सा। इनसे काफ़ी देर से वादा था मेरा कि हम बिरयानी खाएंगे। मैं इनके लिए बिरयानी बना के लाया हूँ राइस कुकर में। ओके चलो खाते हैं। मैं सोच रहा हूँ रेस्टोरेंट बनाने का। ये मुझे कह रहे हैं तुम अपना रेस्टोरेंट बना लो, जापानीज लोगों को बहुत पसंद आएगा ये खाना, बिरयानी खास तौर पे। 日本人みんなビリヤニ好きと思う。本当にそれはそう。2 मिनट बाद फ्रिज जाता है विस्की पान। विस्की ウイスキ本当はずっとすっげえ下まで来る。すごい。どうぞ。ありがとうございます。これ何の本題ですか？何の。これはいはい、それは。これこのセンサーが初めてレテスト。これはすごい。これはめっちゃすごいでしょ。うん、何も人いらない。いらないね。すごい。ちょっとなんかロボットみたいな。そうですね。何それ。こうやってな。OK。うわすげえ。早い。早い。めっちゃ早い。早いフォローする。ほんまについてくる。OK。いただきます。いただきます。ありがとうございます。いただきます。いただきますってなんて言うんですか？なんて言うんいですか？ただきます。ビスミラ。ビスミラ。ビスミラの意味は名前で初めて。ビスミラ。ビスミラ。ビスミラーラフマンラヒーム。スプーンで食べた方がいい。これは箸はできない。このパキスタンのライス。トマトですか？そうですよ。トマトとキュウリとヨーグルト、ありがとうございます。コリアンダー。コリアンダー。へえ。何それ。すげえ。もうちょっともらっていい？ No。そんなセッションな。いただきます。すごい。何の味か分からへんもん。美味しい。スパイス何も分からへん。わからないね。シナモンもでも香りする。シナモンも香りするけど。めっちゃ入ってる。いろんな。名前も別々。プラオ、ビリヤニ。名前が違うの。その甘いやつもある。それもめっちゃ美味しい。これ甘い。甘いやつ、めっちゃ甘いやつ。反対。ご飯でライスで。ライスで甘くて甘い。どんなんなんやろ。ココナッツミルクみたいな。本当に美味しい。それで昔から料理するの？日本来てから全部私自分で練習した。で、炊飯器だけ家やった。引っ越しするとき。炊飯器でそのご飯はホワイトライス、ご飯と味噌だけ入れて、ファミリーマートからファミチキン買って入れて、それ6ヶ月それだけ。朝はそのご飯ちょっと出して、ちょっとさっと入れて、ちょっと牛乳入れて混ぜて食べて仕事で、向こうはその同じご飯お弁当入れてファミチキン入れて食べて。ビリヤニ美味しかった？美味しかったです。美味しかったです。ごちそうさまでした。いっぱい食べ過ぎた。めっちゃ食べたな。बिरयानी मुका दी है।